今回のワークショップの目標は、ボヨンボヨンを自在に操るコントロール力を身につけることです。通常のボヨンボヨンとその他の4パターンを用意しました。ボヨンボヨンの幅とスピードを変化させていきます。基礎力を上げるだけではなく、技の緩急をつけたり見せ方に変化を加えることもできます。まずは通常のボヨンボヨンから始めていきましょう。縦の糸は垂直、ヨーヨーの軌道は水平になるよう意識しましょう。動かすのは1箇所だけで、スローハンドの指の垂直な上下運動のみで行います。余計な糸のたるみを減らして、綺麗なボヨンボヨンができるように練習してみましょう。フリーハンドの指の摩擦が少ないとベストです。摩擦の少ない動かし方がわかるまでは手袋をおすすめします。次はボヨンボヨンの幅を広げていきます。ヨーヨーが前後にあるときは上下の指をギリギリまで近づけます。通過するときはフリーハンドの指のギリギリ上を狙います。次は幅を広げたまま前後で一時停止することでゆっくりと動かします。前後の端で運動エネルギーをうまく吸収して一瞬止めるイメージです。ワークショップ9の置いて止める、その感覚に少し近いです。オフストリングスのホリゾンタルボヨンボヨンでも必要な技術です。最後は通常幅に戻してゆっくりやるパターンです。一つ前のパターンと同じように練習してみましょう。それぞれができるようになったら4種類をつなげて練習してみましょう。今回のワークショップではボヨンボヨンの幅とスピードを変化させていきました。基礎力を上げるだけではなく、技の緩急をつけたり見せ方に変化を加えることもできるようになります。ぜひチャレンジしてみてください。ご視聴いただきありがとうございました。この動画が参考になったという方は、ぜひチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。それでは次の動画でお会いしましょう。